こんばんは、はるけです。今回はおすすめの3421のカスタム戦術を紹介していきたいなと思います。ちょっと癖がある、フォーメーションかもしれないんですけど、刺さる人には、刺さるかなというふうに、使っていて感じたので、紹介をしていきたいなというふうに思います。スカットはこのような、感じで、紹介をしていきます。この守備的のところにあるやつですね。3421。で、守備のスタイルがバランス。そして幅が45。そして深さが60という風な感じでやってました。深さ55から60あたりが、個人的にはいいかなとは思います。あとはラインもうちょっと高かってもよかったかなという風にも思うので、55から65あたりが、一番安定感が、あって、いいのかなというふうには思います。で、幅は、基本的には3421ウィングバックも、いるので、若干狭く、広すぎるとちょっと良くないかなっていうふうには、思うので、45、あとは40とかあたりがいいかなというふうには思います。で、オフェンスですね、ビルドアップ、バランス、そしてチャンスメイク、バランス、そして幅が50、そしてペナルティーエリアの侵入が7、で、コーナーキック1、フリーキック3という風な感じになってます。ビルドアップに関しては、バランスで特に変えることも、なかったかなという風に思います。ちょっとカウンターをしたいっていう人は、高速ビルドアップ、でもいいのかなという風にも思いました。高速ビルドアップでも、合う人は合うと思います。それがカウンターしたい人は。こっちの方がもしかするといいかもしれないですね。そしてチャンスメイクバランスなんですけど、基本的にはダイレクトパスでも、バランスでも良かったかなというふうには思います。ただ、ダイレクトパスの方が、より前線はなんか動いてくれたり、したかなと思うんですけど、動きすぎて、相手にマークつかれてたりとかっていう風なこともあったので、バランスでも全然良かったかなという風に思います。どっちかかな。多分攻め手の攻め方にもよるんですけど、バランスかダイレクトパスかが、個人的には良かったかなっていう風に、思います。で、幅は50っていう風なところで、真ん中あたりですね。広すぎず、狭すぎずっていう風な、感じで、特に変えずに、やってました。で、ペナルティーの侵入が7なんですけど、CM だったりとか、もうちゃんと入っていって、くれる場面はありましたし、前線3枚はもちろんなんですけど、このぐらいが、一番いいかなっていうふうに、思います。で、コーナーキック、フリーキックは、特に、2位っていう風な、感じですね。で、そして、指示に、行きたいなっていうふうに思うんですけど、センターバックは特に何も、変えてません。キーパーも何も、変えてません。普通にデフォルトの、状態です。で、そして CM ですね。CM 右、RCM が攻撃時に上がらない中央をカバー。そして左がバランスオフェンス、中央をカバーという風な感じで、どちらかを、攻撃に参加させるっていう風な、感じですね。どちらがいいかっていうのは、それぞれのスカットによると思います。どっちの方が攻撃できるかなとか、どっちの方がシュートを決めきってくれるかなとかっていうので、判断をしてもいいと思います。逆もしかです。どっちの方が守備できるかなっていうので、守備者が攻撃に上がらないっていう風な、ところ、どちらかを上げて、ました。で、そしてウイングバックですね。右のウイングバックがディフェンスに戻る、サイドに張る、そして裏に抜ける。で、そして、逆サイドも、同様です。ディフェンスに戻る、サイドに張る、裏に抜けるっていう風な感じですね。結構で、サイドに張るだったんですけど、そんなにラインギリギリまでは行ってくれない、感じでした。ですけど、大外を取るっていう風な意味でも、ここはサイドに張らせといた方が、いいのかなというふうに思います。あとはサイドの裏抜けっていうようなところも、いいのかなというふうに思います。で、ディフェンスに戻るは、ここでウイングバックっていうふうな形なので、ディフェンスに戻ってきてほしいなというふうなところです。で、そして、シャドウですね。RF と LF なんですけど、RF が裏に抜ける。あとはデフォルトです。こちらも同様です。裏に抜ける。で、あとはデフォルトです。ちょっとね、中央にとどまるでも、いいかなというふうにも思ったんですけど、ST もいるので、
まあちょっとバランスを見ながらっていう方がまあいいのかなというふうに思います。サイドに開くというかワイドに開くはないかなっていうふうに思います。まあどっちかかな。変更するなら中央に留まるっていう風な感じの方がいいかなというふうに思います。まあディフェンスサポートも特に変えずっていう風な感じです。でそして最後 ST ですね。ST はバランスワイドフォルス9という風な感じでやってました。で個人的にはフォルス9もまあまあ悪くはなかったんですけど、まあ、個人的にはバランスの方が、まあいいかなというふうに思います。まあ、フォルス9一応試したところで、まあここになってしまったんですけど、まあバランスか、まあターゲットマンかなっていうふうに思います。フォルス9だったらちょっと下がりすぎてたっていうふうなことがあったので、ちょっとさすがになんかキャム的な位置になってしまって、まあ、ターゲットマンかもしくはバランスというかこのミックスアタックかなっていう風には思いました。もちろんこの人がキャム的な、動き、もう本当にキャムぐらい降りてくるので、まあそれが好きっていう風な人は、まあフォルス9でもやってみてもいいとは思うんですけど、結構降りてきたので、まあそこで個人的にはそれが攻めの良さにつながるっていうことはそこまではなかったので、まあ、バランスの方がよりいいチャンスの方が作れたかなっていうふうに思うので、まあ、ST は、全部デフォルトでやってみるのもいいかなというふうに思いますね。で、一応やっぱり、まあ CM もそうなんですけど、どちらかが攻撃もできる、選手の方がいいと思いますし、やっぱり3センターバックは、まあ個々人の、力っていうのは必要かなというふうに思います。センターバックはやっぱりできるだけ強い選手だったりとか、足が速いような選手の方がいいかなっていうふうに思います。で、先ほどの CM は片方は、やっぱり攻撃ができるような、選手の方がいいと、思います。まあ、どちらかね、リスク管理のところで、まあ、守備もうどっちも上がらないっていう風な感じにするのもありかなとは思ったんですけど、まあ、それでもこの人が上がってくれることによって、まあ、シュート決めきってくれたりとか、他の選手が空いたりとかっていうことがあったので、まあ、ここも上げた方がいいかなっていうようなところで、まあ、ぜひ、ちょっと攻撃もできるような、選手を、CM で使うっていうのがいいかなというふうに思います。片方はもう守備、できるような選手じゃないといけないんですけど、まあ、そこはバランス見てっていう風な感じですね。でそしてウィングバックはやっぱり、スタミナがある選手だったりとか、やっぱり足が速い選手で、あとはまあ守備力も必要かなっていう風に、思うので、まあ守備をしつつ、まあどちらかというと守備の方がいいかな。攻撃っていうよりかは守備かなっていう風に個人的には、思いました。うん。まあ攻撃もできて、まあバランスよくっていうのが一番いいんですけど、まあ足が速くて、基本的には守備の意識が高いような、選手がいいかなっていう風には、思います。だからそれこそデイビスなんか最高やなっていう風に自分は、思いましたね。で、まあ、シャドウ、ここの、まあ、前線3トップ、ST も含めてなんですけど、まあ、ここは、普通に自分が使いやすい、選手がいいかなというふうに思います。まあ、それでも特に ST は、まあ、ボールタッチが細かい選手が好きな人は、ここ、細かい選手、足が、まあ、速くなくても別にいいと思いますけど、やっぱボール持ちやすいような選手が、好きな人はここがいいと、思います。まあ、とりあえず ST は収めれるような選手、自分が収められるような、使い勝手がいいような、選手がいいかなというふうには思います。だからでかい選手で収めれるっていう人はフィジカル使いながらっていうようなところで別にこうジノラだったりとか、またはコスパでいくとジルーだったりとか、まあそういう風な選手でもいいと思いますし、逆にそういう選手があまりこう動かしにくくて、もうフィジカルとかじゃなくてガーンってやられてしまうっていうのでいくと、まあ小さい、使いやすいベンエデルだったりとか、または金のネイマールとかでも、いいと思いますし、ここの ST は特に、3枚誰でもいいんですけど、特に ST のところは、まあ、収めるっていう風な役割が多いので、その収め方、自分が使いやすい、収めやすいような選手が、一番いいかなという風に思います。やっぱりね、このね、3421使ってて、こう、まあ、言えば、5トップというか、まあ、5枚が一気に前に行ってくれるので、そこでやっぱりこうサイドを使う場面はあるんですけど、この人 LF がやっぱ持った時にサイドも使いつつ、ここでコンビネーションをしつつ、あとはやっぱり中
中のこうジノラだったりとかもいるので、そっちを見せつつまたウィングバックに出せるっていう風な、ところが選択肢がいっぱいできるので、外にも中にもっていう風なところがやっぱり良かったかなという風には思いますね。あとはまあカウンターっていう風な場面でも、あとはそうじゃなくて速攻っていう風な場面でも、ここの3トップ RF、LF、ST の、ところの選手たちだけで完結させられるっていう風なことができるので、そういう風なところも非常にいいのかなという風には思いました。やっぱり LF だったりとか RF だったりのところがディフェンスサポートをベーシックにしているので、全てが全て戻るっていう風なわけではなかったっていうようなところで、この3枚で完結することもできるんじゃないかなという風には思います。結構やっぱり先ほどにも最初にも言った通り癖が強いような、フォメ、どちらかというとね、多分みんながみんなめっちゃ使うっていう風なフォメではないとは、思うんですけど、人によっては本当にこのフォメの爆発力を活かせる、ようなフォーメーションにはなってるという風には思うので、合うか合わないか、それ使ってみてわかると思うんですけど、合う人にはめちゃくちゃ合うかなという風には思ったので、今回は紹介しました。ぜひちょっと使ってみてほしいなという風に思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それではバイバイ。